たまんね。すする TV。ずるずる。どうもすするです。毎日ラーメン健康生活ということで相変わらずやってるんですけれども、群馬県が誇る極濃タンメンがいただけるお店はこちらです。ドン。 JR 高崎問屋町駅から徒歩7分くらいのところにあります極濃タンメン2つ目改造店さんにお邪魔してます。こちら2つ目さんはですね、今年初めてすする TV にて訪問させていただきまして、前からねずっと行きたかったお店ではあったんですが、その期待を大きく超えてくる、まさに極濃といえるタンメンが看板メニューのお店です。今回ねグラニフさんとウェアラーメンというラーメン屋さんの T シャツをバンバン出していく企画を今やってるんですが、見てくださいこの T シャツ、ドン。さらにドン。今回ねこの2つ目ファッションでがっつりと極濃タンメンすすっていっちゃいましょう。レッツゴー。そんなわけでグラニフとの共同企画キルラーメンをコンセプトに、すするが選んだラーメン屋さんをさまざまなデザイナーが T シャツなどのグッズにする企画、ウェアラーメンの第2弾が本日から販売開始されます。第1弾では豪華3店舗で盛大なスタートを切り、未だに盛り上がりを見せているこのウェアラーメンですが、第2弾もすごいメンツが揃ってくださいました。第2弾で T シャツなどのグッズになる店舗はこの5店舗、すするが大学より通ったお店もみじ屋さん、札幌味噌を東京で味わうならマストのお店朝日町内会さん、すするの中でのキングオブチャーシュー麺オランダ県さん、最強ボリューミーな町中華かしかめさん、そして本日伺うすするも大好きな極濃タンメンが味わえる2つ目さん。以上5店舗が T シャツ、ロンティ、トートバッグ、マグカップになり、ウェアラーメン第2弾として取り扱い開始。どれも超コアながら超おしゃれで熱いラインナップになってますので、ぜひチェックしてみてください。今後ねさらにいろんな強力なラーメン屋さんを加えて、さらにウェアラーメン展開していきたいと思っておりますので、ぜひぜひ概要欄の方からチェックしていただけると幸いです。まあみたいなことも挟みつつね、まあシンプルに2つ目さん久しぶりにすすれるのめちゃくちゃ楽しみですね。というわけで久しぶりの2つ目さん着きました。ウェアラーメンコラボのね2つ目 T シャツもバッチリ準備してますね。早速すすりに行っちゃいましょう。レッツゴー。さあ極濃タンメン2つ目改造店さん注文せです。前回すするは看板メニューである濃厚タンメンをいただいたので、今回はそれに豚の揚げ物が乗るパイコータンメン、さらにライスのショーもオーダーしました。そして2つ目さんはおつまみの種類も豊富で、店内のメニューの貼り方もとてもテンションが上がるなと思いながら、今回は特別に2つ目さんのタンメンといえばの野菜の調理風景を撮らせていただきました。手際よく振られる中華鍋に舞うバラ肉や野菜たちが美しく、ついつい見逃してしまいます。すごい。以前2つ目の八千代店ですすった際も、濃厚タンメンの上に乗った野菜たちの美味しさに感動しましたが、こうやって作られていたことを目の当たりにすると食欲は最高潮に。お店の方のウェアラーメン2つ目ロンティーも似合っているなと感動して、今回のウェアラーメンで販売されている2つ目のマグカップも駆使してお水を飲みながら、期待に期待を重ねて待ってた。ハーコすげえな。来ました。こちらが2つ目カイザー店さんのパイコータメンです。どっしー。完全濃厚のスープにドドンとパイコーが鎮座処理、先ほど見せていただいた野菜も香ばしく焼き上がってる。完全にうまいやつ確定じゃんと、ライスも言っているぞってことでいただきます。まずは極濃のスープから一口。濃厚。白濁なスープは見た目通りのクリーミーさもありつつ、バチンとした塩味に鶏や豚の動物感が合わさって、なんか美味しいスープ。説明が非常に難しいのですが、とにかくうまいスープで、ついつい2つ目ピースも出ちゃいます。こんな濃厚クリーミーさと力強さを兼ね備えたスープだけでも米はすでにガシガシ進み、さらにそこに迎えますのはがっつりもらえた野菜。シャキッと心地よい食感を残しながら、バシッと味は決まっており、これだけでも一つのメニューになるほど完成された最高の野菜をバクバクと食らったならチャーシュータイム、いやいや今日はパイコータイムということで、パイコーも食らってみましょう。タオパイパイコー。豚のあばら肉を揚げているパイコーは表面カリッとしながら中はジューシーという黄金食感で、胡椒感そしてカレー感のあるパンチ力もナイスパイシーで、この濃厚スープに軽く浸して食らってみれば、そのハーモニーたるやうまさが柱に乗って押し寄せてきます。
もちろん米にもしっかり合うこのコンビネーションで、すでにライスがなくなりかけてきましたが、そろそろいっちゃっていいですか？麺と固体麺。野菜の中から現れたのは軽くウェーブのかかったうまそうな太麺。もう行かせてください。2つ目スズル、うまつめ。もちっと感もありながら芯の歯ごたえは心地よく、太麺でも濃厚クリーミーなスープをしっかりと吸い上げていて、すするたび噛むたびわんぱくな幸福感が口に広がります。礼を言う、俺はまだまだうまいラーメンをすすれる。てな感じでズルズルと麺をすすったなら、徐々にスープに浸ったパイコーでじゅわっと肉汁とスープの融合を果たして、さらにうまくなっており、野菜は一生うまくて、もし息子が野菜嫌いになったら、まず2つ目に連れてきてこのうまさを体験させてあげようと心に誓いながら、パクパクと食らい進めていきます。そんなわけで濃厚で大満足なこの一杯に、ライスは中でもよかったなと軽く後悔もしながら、一気にすすり食らい尽くして本日も完食です。大変美味しくすすれました。群馬発で拡大中の2つ目さん、最高の満足度と美味しさなので、ぜひ東京などにも支店ができてほしいと願ってしまう中毒性のある激うまな一杯でした。それではコスメ、はい、ごちそうさまでした。というわけで僕のタンメン2つ目貝沢店さんで、ね、すすってきたんですけども、まあ、今回ねあのウェアラーメンの企画ということで、こちらのお二人に来ていただいて、ちょっと自己紹介を。店長の栗友と申します。エリアマネージャーの足立と申します。ありがとうございます。まあ、前回の八千代店の方で、はい、2つ目さんの僕のタンメンいただいたんですけど、今回めちゃくちゃ美味しかったです。ありがとうございます。何味なんですかこれ。本当に塩ベースで、うんうん、はい、で豚骨と鶏ガラ、これやっぱ豚骨と鶏ガラがベースになってる感じはですね、なんかねこう2つ目さんにしかないなんか謎の収録性みたいなのがあるんですよ。そうですね、まあ上の野菜炒めたあの香ばしさとか、あ甘みとか、あ野菜の旨味とかも入って、うん、全部あの2つ目のスープが完成してるんですよ、はい、なるほど、ね、というわけで今回あのお二人にも今 T シャツを着ていただいてるんですか。はい、表面は、まあ、シンプルで、そう後ろ向いたら可愛いデザインで、はいはい、結構似てますから。おお、本当ですか。結構僕あの二つ目さんを初めて外観とか見させてもらった時にシンプルというか、なんか言ってしまえば無機質なデザインだなと思います。でそこからこの店内のこの手書きのメニューであったりとか、なんかこのちょっと温かさというか、なんかそこをなんか T シャツでもうまく表現できたらなと思ってたんですけど。ちなみにウェアラーメンというこの企画についてはどう思いますか。素晴らしいと思います。おお、まあコラボをすることが初めてなんです。二つ目の第1弾がこれっていう、こちらとしても大変ありがたい。あ、ありがとうございます。二つ目さんのコラボとか今まで来てなかったんです。他のラーメン屋さんとのコラボとかもないんですか。もう特に。おお、ありがとうございます。そんなに。こちらこそ。めちゃくちゃ本日のタンメンめちゃくちゃ美味しかったです。ちょっと今度また別のメニュー作らせていただければと思います。ちなみに僕のタンメン以外におすすめの何がおすすめ。僕はトマトタンメンなんですけど。おお、トマトもいいですね、はい、結構キャンパイとしてすすりやすいの。なるほどなるほど。あの濃厚ななんかちょっとこうトマトの酸味だったり甘みが溶け込んでるみたいな。今度ちょっとトマトもチャレンジしてみます。本当に今日はありがとうございました。ごちそうさまでした。美味しかったです、ね、ありがとうございます。ありがとうございます。というわけで2つ目さんをはじめとしたウェアラーメン第2弾が本日より販売開始されます。シンプルながらスタイリッシュで2つ目に行きたくなる気持ちを表現してくれた2つ目さんの他にも4店舗、こちらもデカすぎる森で有名な町中華足壁さん。実際にあるデカ盛りメニューのイラストに加え、デカ盛りをパワーと表現、町中華をジャパニーズトラディショナルチャイニーズフードと表現しているあたり、最高の仕上がりに。さらにすするが大学より通ったがっつり系もみじ屋さん、担当していただいたイラストレーターの原田千秋さん節全開で、野菜ニンニク油がないと乗り越えられない夜があるという文言もすする個人的にはぶっ刺さっていておしゃれな仕上がり。そして味噌ラーメンを語る上で欠かせない名店朝日町内会さん、実家のような店内の感じや味噌ラーメンの温かみがしっかりとデザインされており、それこそ家族で着られるポップさがあるので、僕も息子に着せて一緒にすすりに行きたくなります。そして最後はすするのマイベストチャーシュー麺のお店オランダ県さん、生姜醤油の名店でオランダ県さんといえばのジンジャーキングという文言が光り、ポスターのようなインパクトも感じられる超かっこいいデザインになっております。以上の5店舗がウェアラーメン第1弾3店舗に加えられて、グラニフの一部店舗、そしてネット通販などでお買い求めいただきます。どのアイテムも超気合の入ったものとなっておりますので、ぜひぜひ概要欄などからチェックしてみてください。みんなでウェアラーメンを着てラーメン屋に行こう、そして一緒にラーメンをすすろう。それではごちそうさま。
めたらマジうまい。